アサミンの気持ちはっきり聞かせてくれないかな。結婚間近の二人に起きた些細な事件。ここで降ります。そのスマホを落としたことで全てが狂い始める。嘘だろ。稲葉あさみさん、何なのこれ。逃げられない内緒の砂漠で。誰かそこにいるの。犯人は長い黒髪の女性に対して執着があるとか。ひどいじゃないか、あの画像早く削除してよ。それ私じゃない。誰かが勝手にスマホ乗っ取ったのよ。ウイルス感染起こしてますね。俺の話は信じないくせに自分の話は信じろっていうの。今日は終電帰りですか。実は近くに越してきました。もう嫌。あんたのせいでしょ。そして明かされるもう一つの秘密。あさみさんの過去を調べていくうちに分かっちゃったんです。私が自分で話す。スマホを落としただけなのに。